はい、居飛車将棋研究室です。今回の研究テーマは、四間飛車対策エルモ囲い右銀急戦の方を行っていこうと思います。よろしくお願いいたします。ですね、先手側を四間飛車としてみまして、で、後手側をですね、居飛車のエルモ囲いですね、行っていこうと思いますので、見やすくするために、後手のね、居飛車側を、下の方にですね、こちら側に、表示しています。先手の四間飛車側は、上の方にですね、こちらの方に、載せていますので、よろしくお願いします。早速行っていきます。7六歩に3四歩、6六歩に4二玉7八銀、8四歩。はい、この6七銀ですね。この6七銀っていうのは、そうですね。まあ、序盤でね、こういうことを知ってくるっていうのは、血の気の多い四間飛車ですよね。まあ、攻撃重視型ですね。まあ、飛車をね、先に振らずにですね、こういう銀を上がるっていうのは、まあ、穴熊にするのはちょっと要注意なので、まあ、6七銀型っていうのは、まあ、急戦模様で仕掛けた方が良いと思います。はい、6二銀ですね。で、1六歩に、1四歩、7七角に、8五歩。6八飛車に5四歩、4八玉に5三銀に、まあ3八玉、3二玉に2八玉に4二銀、4二銀ですね。この4二銀っていうのはですね、まあ急戦できますよっていうね、合図ですね。で、これ見てですね、居飛車側は急戦で来るんだなっていうことをまあ判断されますね。まあ、この1四歩ってね、ついた時点でも、あ、急戦かなとは思うんですけど、もうこれでも確定ですね。はい、これで、ま、片身のができましたね。で、7四歩ですね。まあ、急戦には必ず必要な、まあ、7四歩ですね。5八金左ですね。これで本身の囲いができました。3一金ですね。これが、まあ、エルモ囲いと言われている形ですね。まあ、短手数でですね、まあ、組めるので、まあ、急戦に向いてるんですよね。で、なおかつ、まあ、崩しにくいっていうのと、まあ、玉がここにいるので、角のラインからずれてるっていうことと、まあ、こちら、柱からね、まあ、攻められても、こちらにも脱出経路があるっていうね。それとですね、まあ、これで、まあ、囲いの方は完成ですね。で、6一金の方はですね、人によったら、まあ、5二とか、まあ、5一にね、まあ、したりする人もいるんですけど、まあ、僕の場合は6一のまま保留しますね。まあ、まあ、この形はですね、まあ、攻撃重視のバランス型と言われてますね。というのも、まあ、この一手ですね、5一とか5二の一手を、まあ、省いて、攻撃の方に当てると。で、なおかつこれ、端歩を突く必要がないんですよね。角が乗ってるので、まあ、怖いんで、端を、まあ、つくっていう人もいるんですけど、この形の場合はね、つく必要ないんですよね。なんでかって言ったら、6一に金が、まあ、守ってるので、まあ、角が覗いてきてもですね、9五に覗いてきたとしても、まあ、金が守ってるので、9四歩を突いておく必要がないっていうことですね。ですから、まあ、一手ですね、金を動かす一手と、端歩をつく一手ですね、2手分ね、省略できるんですよね。この2手分ね、まあ、省いた分ね、攻撃に当てれるので、まあ、攻撃型の、まあ、バランス重視っていうことですね。まあ、四間飛車側ですね。まあ、ここからですね、どういうふうに出していくかっていう、まあ、人によってちょっと変わってくるんですけど、例えばね、5六歩をね、突く人もいますね。この変化手順の方を見ていこうかなと思います。まあ、6四銀ですね。まあ、これから、まあ、仕掛けていくよってことですね。で、まあ、9八香としてですね、この角のあたりをね、まあ、ずらすっていうことをするんですね。あと、まあ、手待ちですよね。カウンター狙いね、もうがっちりもう固めてるんで、まあ、まあ、攻めてきたこの反発でね、まあ、カウンターを仕掛けるっていうね、そういう狙いを持っていますね。はい、7五歩ですね。もうこの戦法ですね。僕が戦法、紹介するこの戦法は7五歩から仕掛けていきます。ですから、すごくわかりやすいです。この形にして、7五歩を突くと。ですから、変化手順がですね、まあ、覚えやすいんですよね。覚えやすい上に、まあ、攻めが決まると、まあ、強烈なので、まあ、この戦法はすごくおすすめするようは、そういうところがありますね。
で、相手はですね、この時どう対応するかなんですよね。まあ、一つ一つ見ていこうかなと思うんですけど、まあ、成功例をね、見ていきます。同歩ですね。同歩といった時に、まあ、同銀といって、7六歩を打ったら、8六歩とついて、まあ、同歩に同銀ですね。で、ここでですね、まあ、飛車が回ってきたら、この場合ですね、銀で角を取っていたら、飛車をね、すぬかれてしまうので、これちょっと取れないんですよね。取れないので、一旦歩を打って、飛車を追い返しとくんですね。で、飛車が逃げたところで、交換ですね。角をいただくと。で、同桂といったときに、8八歩成ですね。これで、まあ、後手勝勢という形になります。まあ、これが、まあ、成功例ですね。で、ちょっと戻りまして。まあ、つまりですね、これ、まあ、同歩とするとね、まあ、銀がね、まあ、一段上がって、まあ、攻めが加速するってことですね。ですから、この歩は取らない方がいいと。まあ、例えば、7八飛車ですね。この7八飛車ってされたらどうするかっていうところなんですけど、この場合ですね、突き越しておきます。で、当然これ同銀と行くんですけど、ここでですね、何をするかというとですね、まあ8六歩と突くんですね。で、これ同角ということですね。まあ飛車が走るので、まあ同歩と行きます。で、同歩と刺しといて、飛車先を軽くしとくんですね。飛車先を軽くしときます。走れるようにね、シャッと。で、ここでですね、この5六歩ですね。この5六歩を、まあ、利用していくんですね。これを足掛かりにしていくんですけど、まあ、こちらですね。5五歩と行きます。で、ここで、まあ、同歩といったら、まあ、同銀と言って、次に、まあ、6六銀を狙っていきますね。で、6六銀をされるのは困るので、6七銀として守ると、今度こちらですね。7六に歩を打たれるんですね。これがなかなか痛いんですよね。これ同銀と行くと6六銀ってね、来られるんでね。こうなったらもうこっちのもんですね。まあ先手、まあ優勢に近い有利ですね。まあ例えばここでまあ8八ですね。まあ8八を逃げると、飛車が走って、歩で追い返そうとしてくるんですけど、ここで飛車をまあ逃げるんじゃなくて、まあ、ここでですね、一旦考えるんですね。まあ、逃げる、っていう手もあるけど、もっといい手はないかなっていうね、ちょっと考えるんですね。で、そこでいい手っていうのは、まあ、飛車を引くんじゃなくて、これですね。7七歩打ちをするんですね。これ、まあ、焦点の歩って言うんですけど、飛車と角と桂馬が効いてるとこですね。この効いてるとこに一発入れるんですね。まあ、こういうことをするとですね、何かこう、確変が起きるっていうかね、何かこう、いいことが起きるっていうことがあるんですよね。で、今回のいいことっていうのは、例えばですね、これ、同角とかね、まあ、同桂とかね、行くとですね、この飛車がですね、銀をいただけるんですよね。かといって、同飛車というとですね、銀で飛車を取られてしまうと。こういうことですね。じゃあ、取り合いになったらどうするかね。飛車を取られる。じゃあ、こちらも飛車を取る。ってなったら、この場面ですね。お互いに飛車をね、取り合ったんですけど、居飛車側のね、と金が取れましたね。で、なおかつ、角に当たってると。こういう流れなんですね。これで、まあ、後手優勢です。で、かといって、これ、6八にね、角を引いたとしても、一旦、ここに一発、手裏剣を頭に打ち込んどきます。で、これ、同金と行くと、同銀なりの同角ですね。で、このね、同角といったときですね、もう一発ね、手裏剣をね、頭にね、突き刺しとくんですね。で、当然ですね、これ、角逃げながらですね、飛車の小瓶を、まあ、狙っていくんですけど、このときですね、この金をね、活用するんですよね。5五金打ち。
これどう書くといけないですね。角が睨んでるんで。で、これまあ、引くとですね、金が入ってきます。で、もう一度角が出て狙ってきたら、走って、飛車走って、まあ、かわしますね。で、まあ、仮にまあ、歩を打って、まあ、帰ってくるってされたら、これはもう突っ込んできますね。銀をいただきます。で、同飛車と行って、同金と行って、まあ、二枚替えですね。まあ、相手には飛車渡したんですけど、こちらは飛車銀いただきましたってことね。で、角がですね、成り込んできたら、と金を作って、これで、まあ、後手、勝勢って形ですね。まあ、この場面で見ると、こちらまあ、金を得してますね。金得してますね。居飛車側。で、あちらはまあ、香車得してますよね。で、なおかつ、まあ、と金ができて、で、まあ、向こうですね、2枚の、まあ、2枚で守ってますけど、まあ、こちらですね、2枚ですけど、まあ、この金もですね、参加すると3枚になるので、まあ、こちらの方が指しやすいということですね。後手優勢という形になります。あとは、まあ、この遊んでる金を、まあ、活用していくのか、それともすぐにですね、飛車を使って、もう速攻で攻めていくのかっていうところですね。はい、7五歩まで戻りました。この時ですね、先ほどはですね、飛車がですね、7八飛車と、まあ、回った手を見たんですけど、まあ、6五歩ですね。この6五歩っていう手を、まあ、見ていこうかなと思いますね。で、これはですね、角道を開けながら、まあ、銀にも当てるっていうね、まあ、そういう6五歩なんだけど、この時は、角道が開いたら、もう必ず、まあ、こちらから、まあ、交換に行きますね。7七角成で、同桂と行った時に、この銀の処理をしないといけないんですけど、まあ、この場合ですね、まあ、角の打ち込みのラインがですね、これあるので、5三じゃなくて、7三に引いときますね。けど、7三にするとですね、7五歩と、7、まあ、7六歩とこの角のこのラインでね、この銀をいじめられるんですよね。まあ、飛車をいじめながら、まあ、飛車をいじめるという意味で、で、この場合どうするかっていうのは、7六歩に、まあ、同歩同飛車といけば、なんだまあ、問題はないんですよね。まあ、そこでまあ、歩を打たれたら、まあ、歩打たれたら、3三に角を打って、角で合わさられたら、まあ、同角として、同金といったときに、まあ、この7六のとこですね。銀が移動したんで、7六の地点が弱くなるんで、これで桂馬をいただくと。まあ、これでまあ、後手優勢になりますね。じゃあちょっとね、まあ戻りまして、ここですね、8六歩とした時に、逆にですね、まあ取らずにですね、7四歩とついてきたらどうするかですね。で、これはまあ同銀と行くんですけど、ここでですね、角打ちですね。はい。いじめてきました。飛車のコビンをいじめてきた。で、この時どうするかなんですけど、この場合は、角を合わして、まあ、同角成してきたら、同桂のおかわり打ちをしてきたら、金で守っとくと。で、まあ、四間飛車がですね、まあ、例えばですね、まあ、必要にここでね、まあ、攻めてきて、銀の頭をしばいて、同銀と言ったときに、8六歩として、で、まあ、8六歩として、次に、まあ、7四歩ですね、ここに一発入れることを、まあ、考えてるんですよね。まあ、この場合はですね、こちらも逆に、一発入れるんですね。桂馬の取り合いですね。で、相手も、まあ、7四歩として、まあ、取り合いになったらどうするかなんですけど、まあ、先にこちらから仕掛けていけますね。で、向こうも取ってくるんですけど、これ、このと金ですね。これ取らなかったらですね、と金無双が始まるんですよね。で、こちらですね、非常に囲いが薄いんですよね。で、玉も3筋にいます。で、相手はまあ、美濃囲い、まあ、本美濃囲いで、しかもこう、2筋にいてね、遠いんですね、玉が。で、これ、攻め合いするとですね、ちょっと勝てないんですよね。攻め合いをして、勝てそうもないときは、一旦自陣を守っておきます。
こう同金と、同金と行くと、同角と行かれて、桂馬と金を捕らえて、なおかつ馬ができてしまうんですけど、これはもう8六飛車とかわせば問題ないですね。で、これと金が当たってるので飛車が逃げると、この局面だけで見るとですね、相手に金と桂馬を渡して、なおかつ馬ができたと。で、こちらは桂馬が取れて、と金ができただけだと。これ損じゃないかと思うけど、こっからですね、居飛車のターンが始まるんですね。で、こっからですね、当然、と金と銀を交換します。で、これを、まあ、例えばですね、まあ、同飛車といったらですね、この遊んでる銀が活躍し始めるんですね。で、飛車が、まあ、逃げたらですね、5七桂打ちですね。で、これ両取りが決まると。まあ、こういうふうにね、まあ、絡んでいけるということですね。まあ、飛車がここに、まあ、逃げるとですね、やはり5七桂打ちをして、かわすと、7七銀成で、どんどん攻めを、つなげていくということですね。ですので、このエルモ囲いっていうのはね、もう、急戦模様なので、まあ、囲いがですね、しっかりしてないんですよね。その分ですね、まあ、攻めをつないで一気に押し切るか、押し切れなかったら、一旦処理をして、反撃を与えるっていうね、こういう呼吸が必要かなとは思いますね。はい、戻りまして、24手目までね、まあ戻りました。で、エルモ囲いね、まあ完成したところなんですけど、先ほどですね、5六歩ですね。5六歩っていうね、まあ手筋を見てきたんですけど、じゃあ4六歩型ですね。まあこれを見ていこうかなと思います。で、まあこちらですね、6四銀と上がっておきますね。で、高美濃にして、まあ手待ちをして、さあどうするかって思うんですけど、まあ仕掛けていきます。普通に仕掛けています。もう出だしはいつも7五歩からです。まあ7八飛車ですね。7八飛車とこう回ってきたらどうするかなんだけど、まあ7六歩と突いて、まあ同銀ですね。同銀と言ったら、8六歩と突いておきます。で、飛車先を軽くしといて、まあ同歩と言ったら、こちらに回っていくんですよね。まあ6八飛車ですね。事前に回ってきたら、8八歩を打つんですよね。これがなかなかいい手でして、これ同角と行くとですね、飛車が走るんですよね。これなかなかね、もう四間飛車側対応が難しいんですよね。まあこれでまあ後手優勢なんですけど、まあ例えばですね、まあ歩を打って銀が取られないようにするとですね、7五歩を打たれるんですよね。これ取るとですね、竜ができてしまうんですね。そうですね。まあ、例えばここでまあ、6七銀と引いたらやっぱりこうですね、歩打ちをして、まあ、飛車がそうですね、まあ逃げたら、まあ6六銀ですね。同銀に同角。次なりますよ。まあ、7六飛車と走ったとしても、9九角成で、まあ、角は成れて、まあ、香車いただけるんだけど、飛車は走れないですね。金とね、飛車と桂馬が守ってるんで、どっからも行けないですよね。で、この時ですね、飛車がですね、この、直通してるんでね、まあ、この直通してる利きを活かして、無理やりこう攻めてきたらどうするかですね。で、こういうことしてきたらどうするか、まあ、まあ、この場合ですね。まあ、同桂と言って、まあ、竜ができるんですね。で、これ、ちょうど角が、まあ、守ってるんで、飛車走れないんですよね。で、まあ、この時ですね、相手、まあ、高美濃でね、もう、がっちりね、ガードしてて、非常に硬いですよね。で、まあ、こちらとしたら、もう、攻める、駒がですね、いい位置にいないですね。この馬はですね、どっちかというと、
まあ、守りですね。守りの形になってるので、攻めの形になってないんですよね。馬が。で、対してこちらまあ薄いんですよね。で、バランスを一回崩されて、まあ攻め合いになるとですね、こちらの方が硬いので、まあ四間飛車の方がまあ勝機が出るって形にまあなってしまうんですけど、この場合ですね、まあ後手勝勢なんですよね。まあ勝勢っていうのはまあ指しやすいっていうことなんですけど、このどう指せばいいかっていうのを分かってなかったら、せっかくの勝ちも逃してしまうんですよね。で、この場合どうするかなんだけど、これ飛車走れないので、以下をぶつけるんですよね。で、この、パワーアップしてる飛車と、まあ、ノーマルの飛車をね、交換するんですよね。で、これ、竜がね、まあ、逃げると当然、うちの居飛車がパワーアップするんで、まあ、交換して、同金として、まあ、守りからね、金を遠ざけると。で、遠ざけたところで、まあ、飛車打ち押さえたらどうするかなんですけど、まあ、この場合ですね、まあ、うちの居飛車の方は、まあ、囲いの方がですね、まあ、薄いんですけど、相手はまあ、非常に硬いです。硬さ負けはしてますけど、相手が持ってるのは歩と桂馬だけなんですよね。ですから、なかなか攻めの、形を作るのには時間かかります。で、時間かかるので、その隙に、攻めに転じて、まあ、この囲いに手をつけていくってことですね。向こうが手を作ってる間に、この囲いを、まあ、銀強風ですね。あと、まあ、馬も使って、まあ、攻めていくよっていうことですね。手始めに、この角を、まあ、いただくと。で、この角を取らに行かないんで、まあ、この角を、まあ、処理しないといけないんですよね。で、こうすることによって、まあ、居飛車側が、ね、手番を握れるんですよね。で、この角が、まあ、例えば、77としてですね、まあ、なりますよって。取らないと、まあ、馬で取らなかったら、まあ、なりますよって。もしくは、馬いただきますよってね。こういうことしてきたら、まあ、馬と角の交換を、まあ、攻められて、まあ、これ、まあ、取るしかないんですよね。で、同桂ということによって、で、まあ、桂馬がさばけて、で、なおかつ攻撃の、ね、角がでね、手持ちに入ったんで、まあ、ちょっと恐ろしいなってとこあるんですけど、こっからですね、どうやってこの、形見の王を崩していくかってとこですね。こっからですね、まあ、問題は。まあ、序盤の研究っていうよりね、もう、寄せの研究になってくるんですよ、こっからは。まあ、ついでにちょっとやっていこうかなと思うんですけど、最速でこの高美濃を崩すことを考えないといけないんですよね。で、どう崩していくかというのは、飛車ですね、この下段にね、いる場合ですね、この金をね、アプローチをかけていくんですよね。どうしてかっていうと、この金がね、いなかったら、この3級の時点に角が打てるんですよね。ですから、この金にアプローチをかけていきます。そのためには、5八金ですね。5八銀打ち。これ、同金と行くと、角が打てて、これでもう手がつきましたね。王手が入りました。もうこうなったらこっちのもんですね。1八玉と逃げるとですね、香車をぶち込んでいきますね。で、香車行って、同桂と行って、この上部にこう逃げる道をね、塞ぐんですよね。まあ、玉をニートにするんですね。ニートにして、そのニートの部屋に押しかけていくんですね。で、まあ、この玉がね、端に来るとですね、端攻めが有効になってきます。端攻めをしていきます。で、まあ、同歩というですね、銀を打って、まあ、これで、次、まあ、なったらですね、27に銀がなったらもう詰みますね。詰めろがかかりました。で、それはまずいんで、銀で、まあ、守ってきたら、まあ、歩を打って、さらに、攻めを、足していきます。で、守りを足してきたら、香車が走ります。これで、後手も勝ちですね。もう詰んでしまいますね。まあ、こういう流れですね。ですから、まあ、香車を打って、まあ、桂馬で取らして、まあ、
逃げないようにしておくと。で、なおかつ、端攻めになった。で、なおかつ、玉が端に来たら、端攻めを仕掛けていく。攻めを足していくってことですね。で、相手が守りを足してきたら、さらに攻めを足していって、守りを足してきたら、さらに攻めを足すと。まあ、こういう流れですね。ですから、まあ、飛車ですね。この9段目まで来てるんでしたら、この金にアプローチをかけることを考えた方がいいと思います。はい、28手目まで戻りました。で、先ほどはですね、7八飛車とこう回った手を見たんですけど、まあ、6五歩ですね。この手順を見ていこうかなと思いますね。で、角道を開けたらですね、まあ、必ずこちらから交換に行くんですね。で、桂馬で、まあ、取らしといて、で、桂馬で取った時ですね、この銀ですね、当たってるので処理をしないといけないんだけど、この時ですね、4六歩ってね、ついてるんで、4六角打ちのラインがないんですよね。で、このラインがない時は、5三に引いて連結を固めておきますね。がっちりガードしておきます。で、角打ちをするとこがないんでね。飛車のコビンは安全です。で、まあ、7五歩ですね。と、歩を払ってきたら、当然、端をですね、端っこを攻めていくと。同歩といった同飛車ですね。で、歩で守ってきたら、7六歩を打つと。これで、まあ、後手勝勢ですね。まあ、角で、まあ、狙われたとしても、8三に引いて、こちらの銀ですね。で、歩を払われても、9四歩で、角が死ぬっていうね、流れですね。角切りして何か駒をいただこうと思っても何もないと。5一にね、金がね、寄ってたらね、角銀交換できるんですけどね。それもできないですね。6一にいるんで。じゃあちょっとね、戻りまして、ですね。まあ、ここですね。銀引いた時ですね。まあ、7五と取る、まあ、取るんじゃなくて、まあ、事前に飛車が回って、まあ、8筋のね、攻めをね、まあ、させないようにしてきたらどうするかなんだけど、まあ、ここでまあ、角打ちをしますね。この、まあ、向かい飛車ね、した時はですね、この小瓶がね、弱いんでね、飛車の小瓶が弱いので、まあ、向かい飛車にした時はこの小瓶狙いでもね、あとここですね、7九角打ちとかね、こういうのがまあ、狙い目ですよね。で、まあ、銀引いて、まあ、桂馬守ってきたら、7六歩として、まあ、攻めを足していくって、こういう流れですね。はい、かなり戻りました。まあ、22手目まで戻りました。7四歩までね、ついたところまで戻ったんですけど、先ほどですね、5八金左っていうね、この形を見てきたんですけど、今回ですね、7八金ですね。7八金型を見ていこうかなと思います。で、これなかなか硬いですよね。まあ、7筋、8筋を守ってるし。で、この形っていうね、まあ、バランス重視ですよね。で、まあ、まあ、固めの格好って、なおかつ、まあ、金寄って、まあ、バランスを整えて、で、なおかつ、まあ、まあ、攻めに対してですね、まあ、強いというかね、まあ、守り重視ですね。守り重視の7八金ですね。で、この時、まあ、どうするかっていうんだけど、まあ、エルモ囲いを完成させておきます。で、まあ、手待ちのね、9八香とか回してきたらですね、5二金としとくんですね。まあ、つまりですね、向こうがまあ、攻めてくる気がなくてですね、まあ、カウンター狙いっていうんだったら、まあ、なったらまあ、別にですね、無理して攻めに行く必要もないと。まあ、いくらでも待っとってくださいと。四間飛車さん。まあ、こちらはこちらですね、がっちりまあ、囲いですね、固めていって、固くしていくだけなんでっていうね。そういう考えでいけばいいってことですね。まあ、この銀がですね、まあ、攻めてこない限りですね、向こうからの攻めは、成立しないので、まあ、この銀の動きを見ながらですね、駒を固めていくだけですね、こちらは。で、下位ですね、まあ、この形ですね。7八金型で、まあ攻めてきたらどうするかですよね。で、この、
5六銀っていうのは、まあこちらですね、まあ4五に行って、まあ3四の歩を取るのか、もしくはこちらですね、6五銀として、この7四の歩をいただくのか、まあどちらかを狙っていくことですよね。で、ちょっとどっちを、まあ、狙うのか、はっきりしてほしいんで、もうはっきりしてくださいと、いうことで、まあ、5五歩をつきます。どこに行かれるんですか、この銀はって。どうしたいんですか、この銀って。まあ、例えば、まあ、6五にね、行こうと思ってますよって。6五に行こうかなと思ってますって言うんだったら、7二に飛車を回っておきます。これでですね、次ですね、まあ、6四歩とつけばですね、この銀死んでしまいますからね。もうこの銀は助かりません。で、じゃあこちらですね。こちらのこの3四の歩をいただきに来ましたってね、やってきたらですね、7五歩をつくんですね。で、同歩といったときにですね、8四飛車と、浮いて、この歩守ります。で、角が出てきて、邪魔だからどけってされたら、どきませんと、9四飛車としておきます。この角慣れないですよね。どこにも慣れる場所がないんで。で、一旦まあ引くしかないんですけど、ここで3五歩を突いときます。これでまあ、銀バサミになって、この銀動けなくなるんですよね。で、動けなくなったところで、あとはまあ、桂馬がね、跳ねたら、この銀がまあ、死ぬっていうことですね。まあ、例えば、端歩を突いてきたら、桂馬跳ねて、まあ、突いてきたら、まあ、普通に、まあ、かわして、4六歩ってしてきたら、まあ、これで桂馬いただきですね。で、次に、まあ、ここですね。5の地点に、成桂なって、飛車に当てますよ、っていうね。こういう流れですね。はい、今回の研究は以上になります。四間飛車はですね、非常によく遭遇するですね、戦法ですので、その対策をですね、しっかりね、覚えておけばですね、必ずですね、勝率の方も、アップしていきますので、まあ、よかったらですね、まあ、繰り返し、まあ、動画の方を確認してみて、それで、まあ、理解するだけじゃなくてね、まあ、実践で使えるほどですね、まあ、頭の中に、記憶しておくってことですね、まあ、繰り返し覚えることが、まあ、大切になってきますので、まあ、繰り返し覚えて、まあ、勝率アップの方に役立ててください。あとですね、まあ、チャンネル登録とですね、まあ、グッドボタンを押していただけたら、モチベーション維持につながり、役立つ情報ですね、皆様に配信できますので、よかったらチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いいたします。最後まで見ていただき、ありがとうございました。失礼いたします。